仲良しひなた、旅用の皆様に動物の抱っこについてお願いを申し上げます。仲良しひなたでは違う種類の動物一緒に抱っこしないでください。違う種類を近づけてしまうと、モルモットがハツカネズミの尻尾をご飯と間違えてかじってしまったり、ヒヨコが他の動物をくっついてしまうことがあります。動物たち抱っこするとき、絶対に1種類1頭ずつ抱っこをお願いします。またお子様の力でもぎゅっと握ってしまうと、動物たち簡単に怪我をしてしまいます。保護者の皆様、お子様とご一緒に抱っこのお手伝い、ご指導をお願いします。またモルモットの抱っこについてですが、お口の前に指を近づけると、おいしいご飯と間違えてモルモット指をかじってしまうことがあります。お口の前に指を近づけないようお気をつけください。